今、太平洋の島々で起こっている運動をご存知でしょうか？その土地の言葉を守り、教え、学び、そして保存していくという運動です。タヒチ語を学ぶための道具さえあれば、文化を通してタヒチの人々と世界の人々がつながることができます。タヒチ語の歌や踊りについてもっと知りたいと思ったことはありませんか？それぞれの言葉の意味についても、誰かに聞かなくとも自分でタヒチ語の歌の意味が分かったらなと思いませんか？でもそれってなかなか難しいですよね。あるいはタヒチにいる時にタヒチ語で現地の人と会話ができたらどうでしょう。大好きな文化に少し近づくことができるだけでもそれは素敵なことではないでしょうか。言語とそれを取り巻く文化を学ぶことはあなたをあなたの夢にぐっと近づけます。そしてさらに国際感覚を磨き、多文化を尊重する心を開きます。それらはあなたの人生をより豊かにするヒントとなるでしょう。現地の人たちともより親しく交流できるようになります。外国人が自分たちの文化を学ぶ努力をしていると知って嬉しく思わない人がいるでしょうか。郷に行っては郷に従う。想像してみてください。タヒチでタヒチの人とタヒチ語で会話をしているあなた自身を、歌や踊り、歴史、すべてそのままの言葉で理解ができる自分を。それはどんなに素晴らしいことでしょう。そしてそれは文化へ敬意を払い尊重しているという証でもあります。きっと言葉を学ぶ以上の価値があるはずです。あなたのタヒチへの旅はより快適で思い出深いものになるでしょう。言葉を学ぶことであなたもその言語のバトンをつないでいくことができます。あなたももうその文化の守り手の一人です。待つのはやめて夢に一歩近づきましょう。私たちと一緒にタヒチ語話者ポリリンガルへの旅を始めましょう。